教えて浜くん。横浜市消防局からのお知らせです。今回のテーマは住宅用火災警報器についてです。住宅用火災警報器の設置が義務付けられてからもうすぐ10年。しかし横浜市では未だにおよそ 13% の方が設置していません。火災から命や財産を守るために住宅用火災警報器を設置しましょう。住宅用火災警報器はどんな役割をしているの？住宅用火災警報器は火災による熱や煙を感知して警報音で火災の発生を知らせるもので、火災の早期発見に大変有効なものです。住宅火災で亡くなられた方のうち 53% の方が逃げ遅れによるものです。年代別に見ると65歳以上の方が 63% を占めており、特に75歳以上の方は 42% を占めています。逃げ遅れて亡くなる高齢者が多いんですね。警報器があれば助かっていたのかしら。それがわかるデータがあります。住宅用火災警報器を設置していない住宅は設置している住宅と比べるとなんと19倍も火災で亡くなる方が多くなることが分かったのです。それはびっくり。警報器は必ずつけないといけないね。設置するときに気をつけることを教えて。住宅用火災警報器の設置が必要な場所は寝室、台所、階段になります。室内の壁や天井にネジなどで取り付けますが、設置した後もメンテナンスが必要です。住宅用火災警報器の多くは電池で動いています。電池が切れていると火災が起きても正常に動きません。定期的にボタンを押す、紐を引くなど正しく動くか点検をしてください。この時に実際に動いた時の警報音も確認しましょう。ほこりが入ると正常に動かないことがあるので、こまめにお手入れをしましょう。横浜市消防局では駅や地域の主要な場所など人が多く集まるところで啓発キャンペーンをしたり、区役所の高齢者見守り事業などと協力するなど普及啓発に取り組んでいます。住宅用火災警報器に関するお問い合わせは横浜市消防局予防課までご連絡ください。それではまた次回お会いしましょう。